松山市港町4丁目のアートギャラリー風で2015夏第25回アトリエ商店が開かれています。この作品展は絵画教室アトリエ小の生徒さんたちの作品を集めたもので、油彩画、水彩画、スケッチ画など一人一作品26点を展示しています。この作品展は年に2度開かれていて、メンバーの皆さんが半年かけて描かれた作品を展示しています。アトリエ小の皆さんは松山市内の方とか今治方面の方もいらっしゃいますし、若い方とか60代の方が多いです。この作品は赤瀬エルコさんの描かれた黄昏時です。港の夕暮れの雰囲気がすごく出ていて、綺麗な色が出ていると思います。この作品は川島勝美さんのしだれ桜と菜の花です。色がすごく鮮やかではっきりしていて、すごく綺麗な作品です。この作品は小島真紀子さんのうどんという作品です。画材としては珍しいなと思いました。なんか飛び役の器に入っているうどんがすごく美味しそうです。それぞれ描く人によってテーマとかは違いますし、人の絵を見てまたすごく勉強になりますから、それも楽しい一つでもありますし、こういう展示会に発表できることが励みになりますから、これからも頑張って描いていきたいと思います。皆さんはぜひ見に来てください。アトリエ小の生徒さんたちの力作が並ぶこの作品展は7月21日火曜日まで松山市港町4丁目のアートギャラリー風で開かれています。